コグリルの498、これが土台ですね。こうなるのかな。あ、こんな感じなんだ。よいしょ。巻き受け、正式名称わかんないですけど、こんな感じでね、ピカピカですね。ここにピコグリルと書いてあります。はまりましたね。こんな感じでね。余裕があるので、普通に市販で売ってる薪とかだったら乗りますね。ちょっと余裕があるぐらいいい感じですね。